今日は牛乳パックで簡単に作れる分厚いパンケーキを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は牛乳パックで簡単に作れる星のコーヒー風の分厚いパンケーキを作りたいと思います。はい、ということで今回のパンケーキ、牛乳パックで型を作って分厚いパンケーキを作っていきたいと思います。型の作り方もすごく簡単で、材料も手軽なもので作れます。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。まず生地の材料からご紹介します。ホットケーキミックス、卵、牛乳、お砂糖、そしてパンケーキを焼くときにサラダ油を使います。バターでもいいんですけれども、バターを使ってしまうと少し焦げやすいので、おすすめはサラダ油です。そしてトッピングの材料はこちらです。生クリーム、有塩バター、メープルシロップです。で、今回はですね、この生クリームと有塩バターを使ってホイップバターを作ります。もし無塩バターを使う場合は一つまみほど塩を加えてください。このメープルシロップは普通に上からかけたいと思います。それでは早速こちらの材料で作っていきます。早速牛乳パックを使って型を作っていきます。それではまず牛乳パックを開きましょう。縦に切れ込みを入れます。そしたら側面にも切れ込みを入れて牛乳パックを開きます。このように開きます。今回は底の部分とこの口の部分ですね、こちらは使わないので、ここを切り離します。あと口の部分ですね。この折り目がついてると思うんですけれども、折り目通りに切りましょう。このように切り離してください。それではこの一面を縦半分に切るんですけれども、こちらの幅は7センチなので 3.5 センチのところに印をつけましょう。ちょうどね、半分のところに印をつけていただいて、あとはまっすぐ切れるようにガイド線を描きます。このような状態です。これを切りましょう。このように切りました。2つ合わせて1本にしましょう。ここをホチキスで留めます。このように留めてください。それではこれをくるっと丸くして直径10センチのセルクルにしましょう。こちらも同じようにホチキスで留めます。このように丸い型を作ります。オーブンシートまたはクッキングシートをこのように 3.5 センチ幅ぐらいに切ります。中に敷き詰めましょう。で、これ私が今回使ってるのが繰り返し使えるオーブンシートで、こちらはシワになりにくいので出来上がりも綺麗に仕上がります。すごくおすすめです。はい、今回は3つ分なので3個用意しておきましょう。それではまずはじめにホイップバターを作ります。バターは必ず常温のものを使ってください。これを練りましょう。練って柔らかくしておきます。このようにクリーム状になれば OK です。続いて生クリームを泡立てます。まずボウルに生クリームですね。そしてこの生クリームはだいたい5分立てぐらいですね。とても柔らかいホイップ状になるまで泡立てます。柔らかい角が立つくらいで OK です。それでは2つを合わせていきます。まずこのバターのボウルの方に1すくい生クリームを入れます。そして泡立て器で混ぜましょう。混ぜすぎると水分が出てきますので、混ぜすぎないように注意してください。混ぜます。で、このようにもう馴染んだらもう1すくい入れます。そしてまた混ぜましょう。このように少しずつ合わせていきましょう。はい、で最後もう1すくいですね。そして混ぜます。はい、このようにふわっと混ざれば OK です。で、あまり混ぜすぎると今度はね、水分が出てくるので、このぐらい混ざれば OK です。こちらはですね、使うまで冷蔵庫に入れておきましょう。それでは生地を作っていきます。まず卵を白身と黄身に分けてください。白身は泡立てますので、大きめのボウルがありましたら大きめのボウルに入れるようにしてください。それでは割ります。もう一個割ります。これで OK です。白身は使うまで冷凍庫で冷やしておきましょう。そうすると泡立ちが早くなります。ではまず最初に卵黄の生地から作っていきます。卵黄を溶きほぐしましょう。で、この時ね、辛さとかついてて気になる場合は取り除いてください。で、溶きほぐしましたらここに牛乳を加えます。そして混ぜましょう。
よく混ざれば OK です。続きましてホットケーキミックスをふるって加えます。これをよく混ぜます。はい、これで OK です。今生地の硬さはこのぐらいです。生地が流れ落ちて筋の跡がゆっくり消えるぐらいの柔らかさです。卵黄の生地はこれで OK です。それでは冷蔵庫から白身を出していただいて、まず何も入れない状態でハンドミキサーで30秒泡立てます。もしホイッパーを使う場合はある程度卵白の角が立つまでしっかり泡立てていただいて、その後お砂糖を加えてさらにしっかりと角が立つまで泡立ててください。それではまずハンドミキサーの高速で30秒泡立てます。はい、30秒経つとこのぐらい粗めの泡が立ちます。このぐらい粗めの泡が立ったところにお砂糖をすべて加えます。そしてまた高速で1分泡立てましょう。1分泡立てました。そうすると角がお辞儀するぐらいの硬さになります。最後仕上げに低速で30秒泡立てましょう。はい、このぐらいしっかりと角が立つぐらいまで卵白を泡立ててください。手動の泡立て器で作る場合もこのぐらいのメレンゲの硬さを目安に泡立ててください。それでは2つの生地を合わせていきます。まずメレンゲを一すくい卵黄の生地に入れます。まず最初に泡立て器で混ぜていきましょう。でこの時はしっかりめに混ぜていただいて OK です。そしたらもう一すくい加えます。これをまた泡立て器で今度はふわっと混ぜていきます。きちんと混ざりましたら最後メレンゲを全部入れます。メレンゲを加えます。今度はゴムベラに持ち替えてふわっと混ぜていきましょう。ボールを回しながら混ぜると混ぜやすいと思います。でこのように塊があった時はゴムベラで切るように混ぜます。これで OK です。生地の硬さはこのぐらいです。タラタラタラと生地が下に流れて流れ落ちた筋がすぐ消えるぐらいの硬さになります。それではフライパンで焼いていきます。まずフライパンにサラダ油薄く敷きましょう。油を敷いたら型を置きましょう。そしてまず生地を流し込みます。はい、このように流し込みます。そうしましたら大さじ1杯ぐらいのお水を入れて蓋をします。このまま8分弱火で蒸し焼きしましょう。火加減はねこのぐらい弱火で OK です。ごく弱火ですね。時間が経ったので開けます。じゃじゃん。はい、そしたら一度焼き色を見ましょう。火加減によって焼け具合が変わりますので、フライパンからきちんとパンケーキが剥がれるようでしたら裏返してください。でもし剥がれない時はもう少し焼いてみてください。それでは裏返します。よいしょ。はい、いい感じの焼き色ですね。ではこちらも裏返します。底の面を剥がしていただくと裏返しやすいかなと思います。いきます。シュッと、こちらも同じように裏返しましょう。よいしょ。それではまた大さじ1杯ぐらいのお水を垂らしていただいて、蓋をして同様に片面は弱火で5分焼きます。はい、時間が経ったので取り出します。はい、いい感じに膨らんでますね。そしたら火を止めてフライパンから取り出しましょう。取り出しました。それでは型から外します。こんな感じです。オーブンシートを剥がします。くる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 っと、こんな感じに仕上がりました。すごく綺麗に仕上がってます。はい、それではこちらも同じように型から出します。そして剥がします。はい、こちらも綺麗に仕上がりました。はい、このように3枚とも綺麗に焼き上がりました。メープルシロップを上からかけます。はい、これで星のコーヒー店風の分厚いパンケーキの完成です。こんな感じに仕上がってます。それでは早速いただきたいと思います。じゃあバタークリームをのせていただきます。食べ応えがありますね。結構しっかりめのパンケーキなんですけど、ふわっとした食感なので全然食べれちゃいますね。このバタークリームとパンケーキとメープルシロップの相性が最高にいいですね。
今日も美味しく仕上がりました。今回の分厚いパンケーキのポイントです。まず今回はですね、型を牛乳パックで作りました。この作り方はね、すごく簡単なのでぜひやってみてください。私が中に敷いていたオーブンシートなんですけども、あちらは繰り返し使えるオーブンシートで、表面もねセルクルで作ったみたいに綺麗に仕上がります。そして生地を作る時のポイントです。生地を作る時は卵白をしっかりと泡立ててください。そして卵黄の生地と混ぜる時なんですけれども、1回目メレンゲを入れた時はしっかりと2つの生地をなじませるように混ぜてください。2回目からはふわっと泡を潰さないように混ぜてください。もしメレンゲの塊がなかなか消えないときはゴムベラで切るように混ぜてみてください。そして焼くときのポイントです。焼くときはですね、ごく弱火で蒸し焼きしてください。火加減が強いと中が生焼けの状態で表面だけが焦げてしまいます。なのでごく弱火でゆっくり焼いてください。焼き加減の目安なんですけれども、使っているフライパンの種類やあとガスコンロの種類でもね多少変わってくるかなと思いますので、焼き色を見つつ焼いてみてください。で、目安としては焼き色がついてかつパンケーキがフライパンから離れるぐらいになったらひっくり返して OK です。手軽な材料でお店の味をお家でも楽しめます。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。今日は牛乳パックで簡単に作れる星のコーヒー風のパンケーキを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、Instagram、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。